今日はブラッキー最終日、ソロで挑むチャンスがやってまいりました。エーフより難しいそうなので心してかかりたい。時間に余裕があるので手持ちでダメなら何かしらを強化したいところです。無料パスが火を吹くぜ。おすすめは万技戦闘の怪力、これじゃ時間内に勝てない。ハッサム並んでるこのパーティーを利用しよう。最後の2体を変えようか。ブラッキーの弱点は虫、格闘、フェアリー、弱点を効果的につかないとソロでは勝てない。最後の2体は安定の怪力にしました。ブラッキーのゲージ技はイカ様、通常技もゲージ技もハッサムはさほどダメージを受けませんね。下手に避けると時間切れになるのでとにかく連打です。74秒残しで黄色、無理そうです。残り21秒でブラッキーのゲージが赤色に、これは勝てない。ここで怪力登場。さすがに怪力といえどもここから挽回はできそうにない。やれやれ、さすがに俺でも無理だぜって声が聞こえそうです。ハッサムの火力じゃ無理ということが分かりました。時間に余裕はあるのでいろいろできるけど、怪力以外だと徒労に終わりそう。面倒くさいので怪力軍団で行きます。他のポケモンでもブーストを利用したら勝てるかな。あ、トップバッターの怪力少し体力が削れてる。回復しないと。間に合ったかな。よし、間に合ったようだ。本ジャバ2戦目スタートです。ハッサムと同じく通常技でもゲージ技でもさほどダメージを受けない。とにかく連打だ。選手交代です。エーフィのゲージが黄色になった。まだ勝てるかわからない。ゲージが赤色になった。21秒で赤色になったハッサムと全然違う。危ねえ、ギリギリ勝利。たまに6秒前で負けたりしますからね。油断ならないです。レベル3のレイドでアメロッコは美味しい。
12個頑張ります。捕獲で締めたいところだ。まずはファイルの身で。ブラッキーもサークル固定で行ってみます。フワリンコ近そうなのでフワリンコで投げてみたけど近くはないんだな。オッケーグレード。金釣りに変えよう。ゲットです。ふう熱い戦いだったぜ。またこんなレベル3のレイドボスを待ってます。ワクワクではダメだ。これでエーフィとブラッキーのソロレイドができて悔いはないとこの時は思ったのですが、数時間後 AR 撮影してないのを思い出して後悔する彦ゴンであった。